さあそして選手が入場してきました。白のユニフォームが浦和北九州、そしてオレンジのユニフォームが AC 長野パラセーター浦和北九州の前半がスタートしました。もううまく抜いてきました。クロスが上がった、ティサロのシュート、ティサロのシュート枠、斉藤はニアサイド、裏のスペース決まった、AC 長野パラセーター先制。もう一度ご覧いただきましょう。国領が逆サイドから右足を伸ばしてきました。 AC 長野パラセーター先制点です。このボールも良かった、有永のボールも完璧なボールです。後半45分がスタートしました。後半は平番付北九州のキックオフでスタート。抜けてくる川上からダイレクトで出します。少しもつれたか、ボールドリブル、池本、池本どうする、逆サイド、ガシマンシュート、川島大地同点ゴール。池本からのドリブル、そして逆サイドフリーになっていた背番号19の川島のゴール。キーパーの位置よく見ていました。ピックアップして一旦中に切り込んでのシュート、1対1同点です。まあ、あとは陣で持っているときにやはり取られていけばカウンター、そこを気をつけろ、そのような指示がありました。じゃあ中に出ます、有永、ここでシュート打ってくれ、追加点は長野、そこに新井純平、内田から折り返してうまくコースを狙っていきました。左足流し込んだ背番号2乗新井純平、2対1突き放しました。小林次監督は右サイドのディフェンスをやっています。野口に指示を出します。抜けてきた、ここからシュート、ゾールブロック、池本のシュート、まだチャンスがあるのか、縦に送ります、ボール奪った長野、ここで試合終了のホイッスルです。AC 長野パラセーター浦和北九州2対1。